かりさん、あかりさん、自分で自分を可愛いって思うためには、うん、可愛いってとにかく言い聞かせろ。思うしかないんだ。思ってればそういう方向に行く。可愛くないって思えばそれはもう可愛くないになってしまう。可愛いって思い込むことが大事。言ってれば身についてくる。実際そんな可愛いって思ってないから可愛いっていうのはどうたらこうたらっていうんじゃなくて、とにかく可愛い、私今日可愛い、自分を認め続けてあげてください。あなたは可愛い、生まれてきたみんな可愛いんだから。誰があなたのこと褒めてくれるの？もう自分しか褒めれないよ。今すぐ言ってみ、自分のこと可愛いって思ってなくてもいいの。思えるようになってくから。言葉に出さなかったら、思わなかったらそうならないよっていうことです。言いましょう。はい、私は可愛い。 Repeat after me。 私は可愛い。これ大きく、私は可愛い。ずっと毎日言ってみてください。やってみてね。